ストローク1。ストローク1は1小節の中にダウンストロークを4回弾いていきます。じゃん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 とテンポよく弾いていきましょう。1、2、3、はい。ストローク2。ストローク2は1小節の中にダウン&アップストロークを4回弾いていきます。ジャカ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 と、リズムキープをしながら弾いていきましょう。1,2,3 はい。ストローク3。ストローク3は1拍目をダウンストローク、2拍目、3拍目、4拍目をダウン&アップストロークで弾いていきます。じゃん、じゃか、じゃか、じゃかと弾いていきましょう。1、2、3、はい。ストローク3のバリエーション1です。先ほどやったジャンジャカジャカジャカを跳ねるリズムでやってみましょう。ジャンジャカジャカジャカと間に2を入れて、まず口でやってみましょうね。で、その2の分、アップストロークがちょっと後になります。こんな感じです。1、2、3、はい。ストローク3のバリエーション2です。じゃんじゃかじゃかじゃかという基本のリズム、それの1拍目と3拍目をちょっと小さめに弾いてみましょう。1、2、3、はい。ストローク4です。一拍の中には表拍と裏拍があります。一番頭の表拍を弾かずに裏から入って、その後ダウンストローク、アップストローク、それを3つつなげていきます。1、2、3、4。ストローク5。ストローク5は前半の1拍目と2拍目をダウンストローク、3拍目と4拍目をダウンアップストロークで弾いていきます。1、2、3、はい。ストローク6。ストローク6はフォーク系の音楽によく使われるストロークです。1拍目はダウンストローク、2拍目はダウン&アップストローク、そして3拍目の表拍を弾かない。その後アップから弾いて4拍目はダウン&アップストロークで締めます。1、2、3、はい。ストローク7。ストローク7はストローク6の兄弟みたいなストロークです。1拍目はダウンストローク、2拍目はダウン&アップストローク、そして3拍目は表拍を弾かない、ダウンストロークを弾かないでアップストロークから入ります。そして4拍目はダウンストロークで終わります。1、2、はい。ストローク7のバリエーション1です。
今やった基本ストロークを跳ねたリズムでやってみましょう。1,2,3 はい。ストローク7のバリエーション2です。 1,2,3 はい。ストローク8です。ストローク8は1拍目をダウンストローク、2拍目はダウンアンダーアップストローク、3拍目はダウンストローク、そして4拍目がダウンアンダーアップストローク、それをつなげていきます。 1,2,3 はい。ストローク8のバリエーション1です。基本のストロークを跳ねたリズムでやっていきましょう。じゃんじゃっかじゃんじゃっかと弾いていきます。 1,2,3 はい。ストローク9です。ストローク9は1拍目はダウンストローク、2拍目はダウンアンダーアップストローク、そして3拍目もダウンアンダーアップストローク、そして4拍目はダウンストロークです。じゃんじゃかじゃかじゃんと弾いていきましょう。 1,2,3 はい。ストローク9のバリエーション1です。基本のストローク、じゃんじゃかじゃかじゃんを跳ねたリズムで弾いてみましょう。じゃんじゃかじゃかじゃんと弾いていきましょうね。 1,2,3 はい。ストローク10です。1拍目はダウン、2拍目もダウン、3拍目はダウンアンダーアップストローク、そして4拍目がダウンストローク、やってみましょう。 1,2,3 はい。ストローク11です。ストローク11は1拍目がダウン&アップストローク、そして2拍目がダウンストローク、3拍目4拍目でこのウクレレのどこでもいいんですけども、叩きやすいところをポンポンと叩いてみましょう。一番叩きやすいのはこの辺かな。 1,2,3 はい。ストローク12です。1拍目、2拍目、3拍目はダウンストローク、そして4拍目だけダウンアンドアップストロークでやってみましょう。じゃんじゃんじゃんじゃかとやってみます。 1,2,3 はい。じゃあ2小節分やってみましょうかね。1,2,3 はい。ストローク13。ストローク13は1拍目でダウンストロークを1回引いて、2拍目はそのまま伸ばします。3拍目の表拍、ちょうどダウンストロークするときは引かずにアップから入って、4拍目はダウン&アップストロークを弾いていきましょう。 1,2,3 はい。ストローク14。ストローク14はストローク13の兄弟のようなストロークです。1拍目1回ダウンストロークして、2拍目もそのまま
伸ばします。そして3拍目でもう1回ダウンストローク、4拍目はダウン&アップストロークで弾いてみましょう。じゃんじゃんじゃかじゃんじゃんじゃかとなります。1,2,3 はい。ストローク15。ストローク15は1小節の中に8拍分考えていきましょうね。で、頭の中でまずじゃん、うか、うか、じゃん、うか、うか、じゃん、じゃか、それが自然に流れていくようになると手も一緒に動けるようになります。じゃん、うか、うか、じゃん、うか、うか、じゃん、じゃかです。で、うのところはダウンストロークになりますが、そこは弾かないということです。なのでうか、うか、はい、になります。じゃん、うか、うか、じゃん、うか、うか、じゃん、じゃかで弾いてみましょう。 1,2,3 はい。じゃん、うか、かじゃん、うか、かじゃん、じゃん、かじゃん、か、かじゃん、うか、かじゃん、じゃん。この曲は世界に一つだけの花の中で使われています。で、曲の中ではとっても速いです。そしてこれが終わった後にもう一度ダウンストロークが入って、つながっていくような形になっています。こんな感じです。 1,2,3 I ストローク16。ストローク16は3拍子です。1拍目、2拍目、3拍目すべてがダウンストロークなんですけども、1拍目はちょっと小さめに弾いてみましょう。 1,2,3,2,2 はい。ストローク17。ストローク17はストローク16と一緒に使われたりもします。やはり1拍目はちょっと小さめに、2拍目、3拍目はダウン&アップストロークで弾いていきましょう。 1,2,3,2,2 はい。そして先ほどのストロークとつなげて使っていることも多いです。じゃんじゃかじゃかじゃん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 じゃかじゃかじゃんじゃんじゃん、一応それも弾いておきますね。 1,2,3,2,2 はい。ストローク18。ストローク18はエンディングでよく使われるストロークです。それもちょっと跳ねた曲で使われることが多いです。じゃんじゃっかじゃーんで終わらせてみましょう。1,2,3 はい。ストローク19。これもエンディングでよく使われるストロークです。まずコードを弾いた後に細かくトレモロやっていきましょう。トレモロっていうのは細かく指を震わせながらたくさん細かく音を出していくような奏法です。人差し指を90度に折り曲げながら、はい、弦の上を擦るようにして細かく弾いていきましょう。今やったようにトレモロの後、最後ロール
っていう奏法をつなげてやることも多いです。ロールっていうのは小指から一つ一つの音を時間差を持って弾いていくような奏法のことです。はい、トレモロの後小指からのロールを使うととてもゴージャスな素敵な感じになると思います。もう一度やってみましょう。ストローク20です。ストローク20は1拍目にダウンストロークを1回、2拍目はその鳴ってる音を手で止めちゃいましょう。そして3拍目でロールを弾きます。1、2、3、はい。だこれ最後ロールじゃなくてサムダウンでやってもいいと思います。1、2、3、はい。